はい、ピロキのダーツ上達道場です。今回はモチベーションの話です。ダーツが上手くなりたかったら、このモチベーションを保つことがとっても大事です。この目標を設定したときは、絶対あいつに勝ってやる、絶対プロになるんだ、こういった高いモチベーションでダーツを始めますよね。でもどんどん練習していくうちに、いや別に俺プロになりたいわけじゃなかったし、別にあいつに負けてもいいやみたいになっちゃって、モチベーションを保つことが難しいですよね。もうこうなってしまうと、モチベーションの低下でダーツが上手くならないという負のループに陥ってしまいます。今回はそのモチベーションとの上手な付き合い方を学び、ダーツが上手くなる、そういう風な内容です。はい、このようにピロキのダーツ上達道場では、ダーツ上達のサポートができる動画を出しておりますので、チャンネル登録よろしくお願いします。さて、このモチベーションが高いとマジでダーツが上手くなります。ダーツの練習の効率がかなり上がります。皆さんも経験あるかなと思うんですけれども、ダーツが上手くなるときって、このダーツ投げててめっちゃ楽しいじゃないですか。もう楽しいからダーツをどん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 投げて、どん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 上手くなる、上手くなるからまた楽しくなる、もう楽しいからどんどんやり続けて、いつの間にかめっちゃ俺上手くなってきた、こういう風な状態になってると思います。もうそれとは逆に負のループもあります。ダーツ投げてても、ああ上手くならないし全然楽しくねえや、ああ投げててつまんねえ、なんでこんな入んねえんだよ、くそーくそーと言いながらダーツやってても、ダーツ上手くならないですよね。もうどっちも皆さん経験したことあるかなと思います。ちょっと話変わるんだけども、某野球ゲームのプロ野球選手を作成する、そういう風なゲームがあるんですが、このプロ野球選手をいい選手作るときに、やる気、モチベーションってめっちゃ大事です。もう強い選手を作りたいのに、このやる気がいきなりイベントでもう絶不調になってしまうと、もうそこでリセットします。はい、すいません。まあまたちょっと話変わるんですけども、マジでダーツつまんねえや、俺絶対明日やめる、もう今日でダーツやめる、こんなこと言ってる人はですね、絶対ダーツやめないです。ただですね、本当にダーツやめちゃう人って、もう何も言わずにいきなりやめちゃいます。え、お前今までめっちゃダーツハマってんじゃん、クソほどダーツしてたじゃん、そんな人がですね、急にもう明日からダーツをやらないみたいな感じ、何の予告もなしに、もうツイッターにも何も書かずに、明日からやめちゃう、今日からやめちゃう、こんな感じで誰にも言わずにダーツをやめちゃいます。どうしてこうなっちゃうのかは、もうモチベーションの低下が原因です。はい、ということで、モチベーションの本題に入るんですけども、このモチベーションに関するとても有名な研究で、サム・グラックスパークのろうそくの問題実験、こういうものがあります。どういう風な実験かというと、こういう風な絵を出して、この絵に対しての答えを出す実験です。この絵の中にあるろうそくあるじゃないですか、このろうそくに火をつけて壁に立ててください、こういう風な内容の実験でして、これを A グループ、 B グループ2つに分けます。で、 A グループでは実験する前にこういう風な感じで伝えます。実はこの問題をどれくらいの速さでみんなが解けるかを実験してるんだ、で、その平均を知りたいから、ちょっとこの問題解いてください、こういう風な感じで A グループには伝えます。で、 B グループにはもう5分以内でこの問題解くと5ドルあげるよ、一番速い人には20ドルあげよう、こういうふうなことを言って実験を開始します。まあ、これ皆さんに聞いたときに、 A グループ、B グループどっちの方が早く問題解けるかなって考えますよね。もう A グループは無償、 B グループはもうお金が手に入る、だから B グループの方が早いんじゃないのかな、こういうふうに考えますよね。でも実はですね、 A グループの方が、もう無償のグループの方が平均7分で解きまして、 B グループがなんと10.5 分というような研究結果になってます。もうこの実験で証明されたことは、人は報酬にせかされると一つの考えに固執しちゃって柔軟な発想ができなくなる、そういうふうな研究実験になります。その研究の実験なんですけども、これモチベーションについての実は実験だったんですね。それはですね、モチベーションに関する外発的動機づけと内発的動機づけ、これに関する研究の実験でした。この外発的動機付けというのは、規則やルール、そういうものがあってこの物事に取り組もう、こういう風な動機付け、モチベーションの上げ方をするのがこの外発的動機付けです。まあ、人からの評価とかお金とか地位とか、そういったものをですね、モチベーションの一つとして取り組む、そういったものを外発的動機付けと言います。で、この外発的動機づけを与えられた、ね、外発的動機づけでモチベーションを高める人の傾向として、口癖があります。その口癖が、何々しなければならない、こういう風な口癖を言う人が多いそうです。それとは逆にですね、内発的動機づけ、これはですね、好きという感情や、もう好奇心、こういったもの、感情を使ったのが内発的動機づけになります。皆さん、このダーツを始めた時、どういう風な気持ちでダーツを始めましたか？もうダーツやってて楽しいから始めたと思いますね。こういった内発的動機づけの人間の人の口癖として、〇〇したい、こういう風な口癖になります。
だから皆さんもですね、ダーツを始めて、お前なんでダーツ趣味でやってんのって言われた時に、もうダーツがしたいからに決まってんじゃないか、こう答えると思います。もう決してダーツが上手くなって、もう女の子にモテたいとか、プロになってお金を稼ぎたい、そういう風な気持ちで一番最初ダーツを始めたわけじゃないと思います。まあでもそのダーツが上手くなって女の子にモテるかもしれないっていう下心的な考え、若干男性にはあるかなと思いますが、まあ私も若干あったんですけども、ダーツをやり続けたいと思うのはやっぱりダーツが楽しいから、ダーツがしたいからずっとやってると思います。はい、こんな感じで外発的動機づけと内発的動機づけ、この2つをお話ししたんですけども、実はですね、この外発的動機づけって外からの影響をもろに受けるので、このモチベーションの低下っていうのがかなり激しくなります。この自分の内側から来るモチベーションではないので、もう周りからの環境からすごい左右されるので、モチベーションの維持っていうのができにくくなります。なのでこの内発的動機づけ、ダーツをやりたい、楽しみたいっていう感情を大事にしながらダーツをやる方が、実はですね、このモチベーションを高い状態に維持しながらプレイすることができるようになります。もちろんですね、この外発的動機づけは全くダメだっていうものではありません。この外発的動機づけの報酬っていうのもとても大事なモチベーションの一つになりますので、この外発的動機づけと内発的動機づけ、このバランスを大事にしながらダーツの練習をやっていきましょう。ダーツをやっててダーツの何が好きですか？どんなところがダーツの魅力ですか？ね、初めてダーツを触って投げた時の、ブルに入った時のあの感覚、初めてハットトリックを出す時の感覚、初めて格上の相手にダブルアウトで勝った時の感覚、それがあなたが本当にダーツを楽しんで続けるという本当の理由じゃないでしょうか。ぜひですね、この内発的動機づけを改めて自分の中で考えてダーツの練習をしてください。もちろんですね、外発的動機づけも大事です。このバランスを持ちながらダーツ上達に勤しんでいきましょう。はい、以上になります。こんな形でピロキのダーツ上達道場では、皆さんのダーツ上達をサポートできる動画をどんどん発信しますので、ぜひですね、今後ともよろしくお願いします。またですね、ピロキの動画を毎回見てくれてるのもかかわらず、チャンネル登録まだの方はチャンネル登録お願いします。それでは本日も最後まで見てくれてありがとうございました。ダーツいってらっしゃい。